皆さんこんばんは、みとくです。先日黒い砂漠モバイルのプレスカンファレンスにご招待していただいたので行ってきました。これが招待状です。で、バンカーリングもいただいちゃいました。これ非売品らしいんですけど、闇の精霊が描かれててめっちゃ可愛いんですよね。プラスボールペンもいただきました。私ボールペンすごい使うんで、もうすごい嬉しかったです。はい。で、プレスカンファレンスでは映画館で行われたんですけども、もうスクリーンいっぱいにこの黒い砂漠モバイルのが映し出されるんですけど、めちゃめちゃ迫力満点でした。びっくりした。これ本当にスマホでできるんだと思って。で、いろいろなね、仕様とかも説明があったんですけれども、まあそれは実際にプレイしてみたいと思います。今回はね、クローズドベータテストプレイしていきます。さあ、それでは始めていきます。実はね、もう早くやりたすぎてレベル11まで上げてしまいました。で、チュートリアルで馬と犬手に入りました。あともちろん領地も手に入りました。それも後でいきたいと思います。かっこよくない？馬がね、すぐ手に入ると思わなかったんですよ。これで移動がすごく楽になりました。よし。馬、めっちゃいいでしょ。かっこいいでしょ。いいな、2馬車いいな。2馬車欲しい。でもね、自分でも捕獲したいなって思ってるんですよね。それがすごい楽しみ。あ、めっちゃかっこいい、この馬。なんか髪型違うよね。でね、馬の操作、まあ私そんな上手くないんですけど、馬だけに。すごい滑らかですよ。めちゃくちゃ滑らかで、普通に動かしてるのとほとんど変わらないぐらいですね。大差ないぐらい滑らかに馬も動いてくれます。そしてペットですよね。マックス3匹かな？同時に。連れて行けるそうなんですけど、ビーグルをね、もらいました。ビーグルか猫ちゃんをチュートリアルでいただけるみたいなんですけど、私はやっぱ犬派なので、ビーグルにしました。でね、このペットすごい大事みたいですよ。戦闘してる時に、アイテム落とすんですけど、敵が。それをね、回収してくれます。だからペットすごい大事みたいなんですけど、世代交代もね、できて、どんどん、疲労速さが速くなってくれたりとか、なんかね、特有のスキルがあったりするらしいので、これはペット育てるのもすごい楽しみだなって思ってます。さあ、ちょっと戦闘しに行きたいよね。さて、外へ出てきました。この辺インプがたくさんいるので、あ、カニもいるか。この辺でちょっと戦闘しようかなって思います。で、今はね、自動戦闘でやってるんですけど、しかも初期スキル初期スキルでこの迫力めちゃくちゃかっこよくない？スキルで、敵を、なんだろう、なんかイベントがありますね。なんかね、敵を倒して出たアイテムをね、回収してくれるんで、ワンちゃんめっちゃ動き回ってますよね。すげえ可愛いんだけど。で、このエフェクトですよ。めっちゃかっこいい。で、回避、これ回避です。なんかバックステップだったり、あ、まあ、前方にも行けるのかな。こう瞬間移動するんですよね。これウィッチ特有の回避の仕方らしいです。他のクラスもね、プレスカンファレンスの時に、触ってみたんですけど、他のクラスは、コロンって回転して回避してました。で、この回避がめっちゃかっこいいんですよ。だから、ウィズっていうか、ウィッチか。ウィッチにしたっていうのもあります。もちろんスキルがかっこいいっていうのもあるんだけどね。で、なんか、スキルのね、キャスティングとかも全然そんな長くないし、クールタイムもそんな長くないね。だからすごく使い勝手がいいなっていうのが率直な感想かな。で、グラフィックが何しろ綺麗なんで、プレイしてて全然飽きないね。戦闘が楽しい。あと、クエストなんですけど、この右上タップしてね、みたいな指の、マーク出てるんですけど、ここタップするだけでクエストのところに自動で行ってくれたりとか、自動で敵を倒してくれたりとかするので、すごい楽ですね。
クエスト進めるにもすごく楽。あのマップが広いんですけど、あの全然迷わないです方向音痴でも全然大丈夫かなっていう安心安全設計です。で、私が一番おすすめしたいというか見てほしいのがこれスキルの一覧が見れるんですよ、ボタン一つで。で、プレビューでね見れるんですけど、どのスキルがどんなエフェクトなのか、クールタイムがどれぐらいなのかとかすぐ分かって、しかもね敵がどういう状態になるかが分かるんですよね。分かりやすいやつだとこれかな、これじゃないな、どれだっけ。あの手に入れてない魔法もプレビューで見ることができます。あ、これも分かりやすいかも、めっちゃかっこいいよね。敵がビリビリになります。あ、これ分かりやすいよ、これ凍るんじゃなかったっけ。あ、これじゃないな、どれだっけな、これか、はい、凍りました。こうやって敵がどうなるのかもわかるっていうのがすごくいいですよね。で、これを見ながらこのスキル取りたいから頑張ってレベル上げしようみたいな、そういうのもできるかなって思います。かっこいいよね、もう早く覚えたいってなりますよね、このスキル見ちゃうと。めちゃくちゃかっこいいんですよ。え、正直あのこのスキルエフェクトずっと見てられるぐらい、この画面すげえいいなって思ったんで皆さんに紹介したいなと思いました。いいよねこの画面。なんか大抵スキル、あの名前とか説明読んでもあんまよくイメージ湧かなかったりするけど、これ見れば一発ですもんね。このあの一覧っていうか、これいいなって思いました、この機能。さて、自分の領地にやってきました。これ皆さん手に入れることができます。あの、レベル11、今11なんですけど、ちょっと前に手に入れたばっかり。なので、クエストを普通にやっていったら、普通に領地は手に入ります。こんな素敵な領地手に入るんですよ。で、自分の領地をこうやって歩いて見て回ることもできます。で、管理モードといって、こうやってね、俯瞰してみることもできます。すごい見やすいですよね。で、ここではね、人を雇用して働いてもらうことができるんですよ。この機能すごいいいと思う。あと、なんかね、宝箱もあったりして、あ、なんか手に入れた。素材だね。素材とかも落ちてる。え、ここにずっといたい。あと、釣りもね、できるんですよね。私、釣りはまだ一回しかやったことないんですけど、釣りは、釣り竿とか必要ありませんでした。ここがね、釣り堀っぽいんだけどね、ここで、自動で、はい。ここに来るだけで釣りが楽しめます。いや、釣れるかな?ちょっと。心配だな。うまくいくかな?あの、魚がね、釣れるっていうか、魚が食いつくと、来た!はい!やった!釣れました !2 回目釣ったの。ハス釣りに成功しました。これはハマるでしょう。これはずっと釣りしちゃうでしょう。このグラフィックだからね、余計に楽しいよね。いやもうほんと釣りはちょっと、やっちゃいそうだなって思います。で、ね、ここ、いろいろ建築もできるので、まあ、その辺も楽しみだなっていうところですね。あと、人を雇用すると、お腹が空くので、食べ物もね、与えないといけないので、作物も育ってないとなっていうところです。あ、忠誠度 100% だって、この人。励まそっか。励ます。疲弊してなかったわ。住まわせてくださってありがとうございます。わー、忠誠度 100% ってすごいな。なんかね、立ち止まってくれるんですよ。すごい、いいよね。
あ、ファンティークさん、この人ね、最近雇ったゴブリンなんですけど、めちゃめちゃ、性能いいんですよ。励まそう。疲弊してなかった。この人すごい優秀なので、雇ってよかった。領地のことなら何でも知ってます。まあ、髪型はちょっとあれですけどね。髪型はユニークですけど、めちゃくちゃ頑張って働いてくれてます。頑張れよ、ゴブリン。じゃあクエストでもやってみましょうかね。自動で任務入場。あ、討伐か。これボスですね。一回やってみようか。さあ行きましょう。ちなみにですね、領地を手に入れるためにはダンジョンに行ってボスを倒さないといけないんですけど、このレッドノーズ、こいつを倒すと領地が手に入ります。で、一度倒した敵かな、ボスはこうやって討伐するしに行くことができるみたいですね。でね、ダンジョンにはトラップみたいなのもあって、すごいよ、びっくりした。まさかのトラップと思って、ね、インプがたくさんいますね。インプだらけで、ウィッチは範囲攻撃が得意みたいなので、やっぱりこうやって敵がわらわら来るときいいね、倒しやすいですね。いや、サクサク進むわ。めっちゃ楽しい、見てるだけで。あ、来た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 、来ました。これがボスですね。さあ倒せるかな。ちょっとインプたちに苦戦してたのに、ボスが倒せるかどうか。さあ途中からは手動で倒してみようかと思います。そろそろ手動でいくか。待って、5になったら手動にする。どれぐらい変わるかですよね、自動と手動で。5になるまでは自動でやっていきます。 HP がやばいか。はい、5になったので手動に切り替えます。はい、回避もするよ、もちろん。やばいよ、この攻撃。一体はなるべく食らわないように攻撃していきたいところ。 OK。 なんかあれだね、攻撃のモーションが大きいから避けやすいっちゃ避けやすいかもしれないけど、ちょっとあんまり過度に追い詰められると逃げ場がなくなっちゃうな。どうしようかな。よし、こっちに逃げよう。 OK。 焦らない。よし、今チャンスだぞ。来るか、逃げろ。 OK。 バックステップで逃げ、あー、待って、雑魚たちが来てしまった。これはきつい、やばいな、わらわら来ちゃった。ボスだけでも、待って、はい、避ける。よし、今チャンスだぞ。やばいか。あー、食らった。ちょっと待って。逃げられない、角に追い詰められた、やば。よし、今。あ、嘘、黒いオーラまとったって。え、やばくない？あ、強そう。ちょっと待った、危な。え、あれ食らったらひとたまりもないわ。はい、避けます。 OK。 焦らず慎重に行こう。回避もね、回避も、ちょっと待ってよ。無限に回避できるわけじゃなくて、クールタイムがあるんですよ。3回回避したら、少しクールタイムがあって、使えなくなるので、その辺は慎重にやっていかないとって感じですね。何でもかんでも回避してたら、危ない。よしよし、いい感じなんじゃないか、これは。危ない。めっちゃ食らってる。食らっちゃった。よーし。いやー、痛いなー。あとちょっとなんだけどね。頑張ろう。
あれだね、ボスの後ろに回り込んだ方がいいかもしれないね、これ。で、ちょっと距離取りながら。やばいな。強ーい強ーい。まあ、水戸さん的にはご利用したいところなんですけど。いつもだったらご利用してるよ。やばい。けど今回は、まあ、ちょこちょこ回避も入れてます。まあ、うまく回避ができてないけども。よし、いいぞ。あ、今チャンスだ。もうちょっと、もうちょっと。いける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 。これはいけるぞ。はい、回避した。いや、これ楽しいな。ボスの攻撃見極めて攻撃したり回避したりするのすごい楽しい。あ、で、一気にレベルがめっちゃ上がった。やった。すごい楽しいんだけど。あー、C だって。これは、ちょっともう、ちょっと頑張んないといけないな。なんかね、住人たちと話すといいことがあるみたいよ。親密度なんかもあって。ベリアのタクロスを知ってるか？すごいね。俺の古い友人だ。いや、もう NPC とはいえ、いろんな人に話しかけなきゃっていう気になるよね、これ。めっちゃいい機能だなって思う。いろんな人に話していこう。さて、焦点見てみようと思います。足元のひよこに気をつけてください。これか。あ、馬捕獲用ロープがある。買えるかな？マックス8買えますね。いや、でもマックス買っちゃうとちょっとあれだから、3つぐらい買っておこう。さあ、ロープ買ったので、馬を探しに行ってみようかな。さて、馬発見しました。ちょっとやってみようか。いや、できるかな。それ。いけるか。怖い怖い怖い。で、近づくんだよね。逃げられないように近づくよ。おー。で、近づいて、飼いならし。砂糖がないので。方向キーを上下に。ちょっと難しい。あ、方向キー上下にか。上下にか。オッケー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 。うわ、どうしたらいいんだ、これ。うわー、難しい。なにこれなにこれなにこれ、超難しい。超難しい。あ、できた。やったー。捕獲できたよ。名前何にしよう。迷う。さて、馬の名前、馬彦にします。まあ、すっごい適当なんだけど。やったー！すごい嬉しい！行っちゃったんだけど、どっか行っちゃった。うわーい！なんで捕獲したいかというと、ペットだけじゃなくて、馬も交配できるんですよ。で、交配して、世代がどんどん上がってくると、スピードが上がったりとか、確かね、スキルも、馬にもあったんですよね。この馬もスキル使ってくれるんですけど、これかな？ほら、30分間最大 HP プラス50だっけ？ってなったりとか。これいいよね。で、このスキルとかもなんか良くなるのかな？まあ、なんせ足が速くなるっていう利点があるんですけど、あとバッグも使えるんですよね。馬のバッグ。ここに、荷物をね、入れることもできるので、これすごく便利だと思う。手持ちがいっぱいになっちゃったら、馬のバッグ利用したりとかもできますね。やったー！馬の捕獲成功してすごい嬉しい！皆さんもやってみてください。超楽しいよ。さて、領地に帰ってきました。で、今乗ってたのがここにいます。で、さっき捕まえた馬がね、ちゃんとここに、ちょっと、移動します。ちゃんとここにいるんだよ。すごくない？めっちゃ可愛いよね。で、レベルがね、マックスになったら、交配することができて、次の世代になるらしいです。なので、まあ、ゆくゆくはこの2匹を交配して、2世代目になるのかな？次の世代に、したいなって思ってます。やったね。馬捕まえられて超嬉しい。捕まえられなかったんだけど、
白と茶色の混合の馬がいたんですよね。捕まえたかったけどちょっと失敗しちゃって捕まえれませんでした。悔しいな。いやちょっとね、いろいろやれることがたくさんあってもうどこから手つけようか迷っちゃうんですけど、すごい楽しい。もうやることいっぱいだよ。どうしよう、何しよう。あ、宝箱がある。めちゃくちゃ楽しい。なんか当分馬探しとかしてそうな感じがする。はい、クローズドベータテストプレイしてみました。めっちゃ楽しいね。本当にもう最初から馬も手に入ってペットも手に入って、で私はレベル11でこの領地手に入れました。まあ、ダンジョン入ってボス倒す必要はあるんですけども、まあ、そんなに難しくないので皆さん誰しもが手に入れることができるんじゃないかなって思います。でこの領地手に入れると畑作ったりとか魚釣ったりとか建物建築したりとかもういろいろやることがあってですね、私はちょっと早く続きプレイしたいなって思ってるので早く収録終えなきゃって思ってますはい。でなんだっけ、レイドボスとかもあるみたいなので、まあ、その辺はねちょっと皆さんと一緒にやれたらいいなって思ってます。でフレンドとかもね募集できたらいいなって思ってるので、ぜひ興味がある方、まあない方もねない方ももしかしたらやってみたら楽しいって思うかもしれないので、概要欄にダウンロードリンク貼ってありますのでそちらクリックしてダウンロードしてみてください。あ、もうほんと楽しいと思う。すごいグラフィック綺麗なのにサクサク動くんでびっくりするよこれ本当にね、多分動画だとあんま伝わらないかもしれないけど、いや伝われって思ってるけどね、実機で見てほしい。めっちゃ綺麗だよ。でアップした時もねもうすごい綺麗だしね、光の加減とか水の感じとかもすごく再現されてるんですよ、綺麗に。なのでぜひともね自分でプレイしてみてほしいなって思ってます。私は iPhone7 でプレイしてるんですけども全然カクつきもないし、すごい操作性もバッチリいいなって思ってます。はい。で馬もねもうちょっと捕獲したい。馬もね交配させたいんですよ。でペットもねあと2匹欲しいなって思ってて、で今ウィッチやってるんですけどちょっと他のクラスもプレイしてみたいなって思ってます。でいろいろねやりたいことたくさんあるので、いろいろねもうちょっとクエストとかも進めていきたいなって思ってます。はい。それではクローズドベータテストプレイしてみました。今回はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。みんなで一緒にね黒い砂漠モバイルやりたいと思うのでよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。めっちゃ楽しかった。